台風の進路変化について。6月は日本の南側を台風は通過していくことが多いです。7月は南西諸島を通って韓国側に流れていくことが多いです。8月はもう少し北上し、九州付近を通過し、日本海側に流れていくことが多いです。9月は四国や中国地方を通過し、北日本側に流れていきます。10月については、9月と近い挙動ではありますが、日本の南から東側にそれていくことが多いです。10月については、9月の挙動と似ていますが、日本の南から東側に流れていくことが多いです。